理学療法士の小林真理子です。作業療法士の石田達彦です。今日は2200A 体操をしましょう。体力・筋力を維持・向上させることが期待されます。また運動することで幸せな気持ちで過ごすことができると言われています。それでは皆さん、2200A 体操を頑張ってやっていきましょう。背中に拳1個分の隙間を作って、椅子や腰に手を添えて座ろうで、床の人は体の後ろに手をついて足を伸ばして座ろう。この姿勢が持たんときは座布団に座ろうで。本番いくで。ほんならまずは首回しから始めるで。首と肩の力を抜いて、ゆっくり優しく首を回そうで。反対の動きも5秒ぐらいがいいかな。ポイントはゆっくりやってよ。筋肉や関節優しく動かそうで。1、2、3、4、5。はい、反対。1、2、3、4、5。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 はい。次は腕を上げようで。万歳するように両手を上に上げようで。これをしたらな、肩周りの血行がようなるんで、無理せんようにやってよ。3、はい、4、はい、5。今度は上げた腕を横に倒すで。右手で左手首を持って両手を上げてよ。ほんで右側に倒すで。1、2、3、4、5。はい、ゆっくり戻して下ろします。これはな、左右の脇腹と肩の付け根が伸びるんじゃ。背筋伸ばしてやってよ。1、2、3、4、5。はい、はい、もう一度いきます。左、右手で持って、はい、伸ばします。はい、1、2、3、4、5。はい、ゆっくり下ろしましょう。はい、手を持ち上げます。はい、そのまま手を引っ張りましょう。1、2、3、4、5。はい、戻します。もう一度手を下ろします。手を持ち上げます。じゃあ引っ張ります。1、2、3、4、5。はい、戻します。はい、ゆっくり下ろしましょう。今度は反対に左手で右手首を持って両手を上げてよ。左側に体を倒そうで。1、2、3、4、5。はい、戻します。一回下ろして、はい、じゃあ左手首を持って、左の座布団を持って、はい、左側に1、2、3、4、5。はい、戻します。手を下ろします。はい、はい、もう一度左手首をもから持って、はい、1、2、3、4、5。はい、戻します。はい、持ち上げます。座布団の方は左側を持ってください。じゃあ伸ばします。せーの、
はい、1、2、3、4、5。はい、戻してゆっくり下ろします。もう一度持ち上げます。はい、左側へ1、2、3、4、5。はい、手を下ろします。次は肩回しをするで、両肩に手を置いて比重大きく前に5回回すで、はい、これは肩甲骨の動きを意識してやってよ。背中や肩の凝りが和らいで体を動かしやすくなるで。後ろ回しも5回じゃ。1、2、3、4、5。次は体をひねるで、上半身を左側にひねっていくで。せーの、1、2、3、4、5。今度は反対に上半身を右側にひねっていこうで。はい、1、2、3、4、5。目線は斜め後ろを向くようにしようで、はい、鼻から息を吸って吐きながらやるで。1、2、3、4、5。はい、戻して、これをするときには体が倒れんように、お腹や背中の周りの筋肉を鍛えようで。戻して、はい、反対側。腰の一定した痛みと相談してから動かしてよ。1、2、3、4、5。はい、戻して、反対側右。はい、1、2、3、4、5。はい、戻して、はい、反対側左。はい、1、2、3、4、5。はい、ゆっくり戻して、はい、右へ。はい、1、2、3、4、5。はい、ゆっくり戻して、左へ。1、2、3、4、5。戻して、はい、右へ。1、2、3、4、5。次はもも上げをしようで、ゆっくり膝を上げて止めようで、はい、1、2、3、4、5。5秒止めてゆっくり下ろそうで、はい、股関節を意識して上げていこうで、はい、ふらつく場合は椅子や床を支えられるように工夫しようで、はい、上げます。1、2、3、4、5。戻します。はい、右上げます。1、2、3、4、5。戻します。左を上げます。1、2、3、4、5。戻します。右を上げます。1、2、3、4、5。戻します。左を上げます。1、2、3、4、5。戻します。右上げます。1、2、3、4、5。戻します。左を上げます。1、2、3、4、5。戻します。右を上げます。1、2、3、4、5。戻します。次は膝伸ばし。はい、上げます。片方の膝下を水平に上げようで、下ろします。足首を直角に曲げ、つま先を天井に向けて上げようで、戻します。自然な呼吸で5秒保って、交互に10回繰り返そうで、戻します。右を上げます。1、2、3、4、5。戻します。左足上げます。背もたれに置からんように太ももの前側を意識しようで、戻します。力が入ると太ももが硬くなるで、1、2、3、4、5。戻します。
左を上げます。1、2、3、4、5、戻します。右を上げます。1、2、3、4、5、戻します。左を上げます。1、2、3、4、5、戻します。右を上げます。1、2、3、4、5、戻します。次はかかと上げとつま先上げ。上げます。つま先をつけてかかと上げをで戻します。5秒止めてぼちぼち下ろそうで、下ろします。歩行時に床を蹴り返す力があるけんな、冷え性や足の腫れの改善が期待できるけんな、やってみようで。3、4、5、下ろします。上げます。1、2、3、4、5、下ろします。次はつま先上げ。かかとをつけてつま先を上げようで。上げます。小さな筋肉じゃけ疲れやすいんじゃ。歩行時に段差などでつまずかんようにつま先を持ち上げる練習をしようで。上げます。1、2、3、4、5、下ろします。上げます。1、2、3、4、5、下ろします。次は足指ほぐし。足でグーチョキパーをするで、グーは足の指を全部曲げようで、チョキは親指だけ起こすんじゃ、パーは全部横に広げるんじゃ。足指を動かしてこけにくくしょうで、パーグーチョキパーグーチョキパーグーチョキパー。もう一度いきます。グーチョキパー。次はスクワット、はい、椅子の人は足の裏がしっかり床につくように座ろうで、両足を肩幅程度に開いて足を少し後ろに引くんじゃ。1、2、3、4で立ち上がろう。5、6、7、8で座ろうで、ぼちぼち座ろうで、ドスンはなしにしようで。床に座っている人は両膝を曲げたところから始めるで、片足ずつゆっくり1、2、3、4で膝を伸ばそうで、5、6、7、8でぼちぼち曲げようで、それを10回しよう。はい、1、2、3、4、5、6、7、8。はい、1、2、3、4、5、6、7、8。はい、1、2、3、4、5、6、7、8。体調に合わせて無理なく続けて明るく楽しい毎日を過ごしましょう。